話題の新型クラウン、いよいよ行動で乗っています。クラウンクロスオーバー G アドバンスドレザーパッケージというのが今乗ってる車です。2種類のね、パワートレインがあるのはご存知かと思います。新しいね、2.4 リッターターボプラスワンモータープラス 6AT、 そしてリアに高出力モーターの E4 アドバンスド、もうこの組み合わせのね、 RS もあるというか、こちらが注目かなという気もするんですが、まずね、僕らがこの試乗の機会が、まあ、訪れたのはね、 G の方、つまり 2.5 リッターのハイブリッドと、まあ、E4 という組み合わせなんですが、こちらもね、乗ってみて、まあね、早速ドライブしてみて思ったのは、やっぱりクラウン話題になるだけのことはあるなという感じ、まあ、実力もちゃんと伴ってるなということですね。まあ、ちょっと走りの話はもう一回後でするとして、クラウンの話、まあもうね、クラウンのことも、僕らもね、ライドナウでも速報やりましたし、ライブもやりましたから、皆さんよくご存知かと思います。まあ、今回ね、16世代目のクラウンです。まあトヨタの方がね、15代続いた江戸幕府が終わってね、いよいよ維新だなんていう話とかをねされてるんですけど、まあ実際ね、本当に大きく大きく変わりました。もうクラウンのような車がクラウンという名前のままでね変わること、それだけですごく意味があるなと思うんですが、今回ね、まずスタイリングはいわゆるクロスオーバー、まあ名前にも入ってますけど、クロスオーバーになりました。まあ何がクロスオーバーかというと、まず背が高いというか地上高が高い、そして、タイヤサイズが大きいですよね。実際タイヤこのモデルだと21インチ入ってます。で、まあ背が高くなっていて、だけどその上に乗っかってるフォルムは流麗なね、フォードアクーペというんでしょうか、そういう形ですよね。だからこれは本当にあるようでない新しい感じ、すごく出てるなというふうに思います。で、今回ね、この新型クラウン、全長は先代よりか伸びてるんですが、まあ、プラットフォームがね、まあ皆さんご存知の通り GAK になりました。まあいわゆるエンジン横置きのプラットフォームに、ね、なった、ずっと FR 続けてきたクラウンなのになというところかもしれませんが、あの少なくともフォルムを見る限りは、この、まあ、クーペライクなフォルムと、あとは、ね、やっぱタイヤホイールが大きい、これのおかげでね、スタンスは全然悪くないぞという感じがしますね。これを見てちょっと外観でがっかりする人はいないんじゃないかなというふうに思います。しかもサイズがそこそこあるので、実際に見た時の写真とかよりかね、実際に見た時のボリューム感というか存在感もかなりね、大きいものになってるなというふうに感じますね。ちなみに全長4930ミリで、全幅は1840ミリです。意外と幅はね、抑えられてるなと。あの今までクラウンね、1800ミリをまあ守ってきたので、それに比べれば大きいんですけど、一応1850までだったらいろんな車庫とかも難なく入れると思いますし、取り回し性としてもね、悪くないと。で、後でまた車種の話しますけど、最初回転半径 5.4 メートルなんですよね。 5.4 メートルだったら、まあ本当にね、小回りは効く方というか、かなり効く、実際に乗ってる感じとしても取り回し全然いいよなと、うん、大きさ感じさせないなという感じはあります。おそらくそれはね、視界の良さとかそういうのもあるのかなと思うんですけどね。で、室内、まあ、デザイン的には、まあ、そんなに正直外観ほど驚きをもたらすものではないかなと思います。ウォームな金属調を使ってたりとかね、まあ、そういう工夫はあるんですけども、そしてまあ最新のね、必要なものは全部揃ってるんですが、まあ、見た目に驚くようなものはないかなと。で、あのいろいろこれ僕もいろんなところで行ったり書いたりしたような気がしますけど、スイングルーバーがなくなっちゃいましたね。エアコンの吹き出し口がね、左右にこう動くやつ、まあもうそういうのをやめたかったんだという話なんですけど、でもなんかそれが残ってると逆にすごく変わってもクラウンはクラウンだねっていう感じになったんで、良かったんじゃないかななんてことも思ったりはします。ただまあそのまあそういったさまつなというか、ディテールの部分はさておき、室内空間としてはかなり充実したものになってますね。前後席間の間隔、カップルディスタンスは1000ミリあるということで、非常に余裕があります。で、リアもクーペフォルムだからどうかなと思ったんですけど、室内空間的にはね、割と十分。あのまあシートがちゃんとこうヒップポイントとか考えられていて、頭上との干渉とかもすごい少ない感じ、このバランスはいいですね。あの背が高いというか地上高が高くなったことで乗り降りがしやすいということもこの車アピールしてますけど、確かにリアはね、あの足元の段差とか少ないですし、シートの高さ、まあ、座面の高さが適正なんで、まあ、確かに乗り降りもしやすそう、なんかね、あの掛け声だけじゃないなっていうのはすごく感じます。
ちなみにアメリカ仕様ではリアシート倒れるものがあるんですが、日本のはフィックスされたものだけです。ただそれのおかげでボディ的にも一個こう筋交いというんですかね、入ってるようですし、クッションもクッションより特にね、まあ、背もたれか背もたれの方の形状がやっぱ倒れないでいいんで、しっかりホールド感のあるものになってるという話でした。で、実はサスペンションのセッティングもちょっとね、日本仕様の方がしなやかということで、じゃあ走りはどうなのかというと、そのしなやかさはしっかり味わえるなというふうに思いますね。21インチタイヤを履いて、かつこのグレードね、 ABS いわゆる可変ダンピングはないんですけど、乗り心地はね、あの悪くないようではなくていいねと言いたくなるものになってます。すごくね、なんか目線がフラットな感じがするんですよね。今回、まあ、その GAK なんですけど、実はリアサスペンションが新しいマルチリンクになってます。これまあレクサス RX ね、新しい RX と同じものだと思っていいと思うんですが、さらにね、そのサブフレームのマウントとかをまあすごくね、精神タイプにしてるのかな、なんかそういうところで、ノイズバイブレーション、そういったブルブル感とかわなわな感とか、そういうものもねしっかり抑えながら、一方でね、非常になんかこうリアが落ち着いてるというか、まっすぐ走るなという走りに、走りの味になってますね。このあたりは見事だなというふうに思います。で、実はね、まあ、それには 4WS こちらも貢献してるのかなと思います。リアホイールステアは、まあ、DRS という、ね、名前でトヨタ呼んでますけど、こちらは全車標準です。なので、直線とかね、その高速スタビリティは高く、そして一方でよく曲がる、本当にね、こうしなやかなしつけの足なのによく曲がるんですよ。あの切り始めからなんかグラッと傾くようなこともなく、なりに曲がっていくっていうよりかも積極的に、あ、よく曲がるねこの車と、そういう感じがね出ている。このシャシーのセッティングはね、相当高いレベルにあるというかね、本当にプラットフォームが新しい、ね、GAK の改良型で、新しいリアサスペンション DRS、 そしてそれをまとめ上げるセッティング、全てがねすごく調和してる感じがします。で、パワートレイン、こちらも、まあ、2.5 リッターのハイブリッドと言いましたが、実は、リアモーターね、 E4 アドバンスドと言いましたけど、リアモーターの出力が相当高くなってますね。そして電池、バイポーラニッケル水素電池ね、バイポーラ型のニッケル水素使ってます。アクアで最初使いましたし、 RX350H も同じなんですが、まあ、ニッケル水素だけど、ね、大きな電流の出し入れにが得意ということで、本当に、ね、アクセルの付きがいいし、ね、そう必要な時になんかこう、ね、いわゆる THS2 ってレスポンス歯切れがなみたいな話になりがちなんですけど、この車はねそれがないよというところです。そしてね、まあ、リアモーターの出力が高い、これもねコーナリングパフォーマンスに効いてるのかなと、まあなんか限界みたいなものを試したわけじゃないですけども、ね、リア操舵するし、コーナーの立ち上がりで踏んでいった時にはリアにねたくさんのトルクがかかるということで、なんかクラウン FR の伝統があってね、多分乗り換える人もいっぱいいると思うんですけど、そういう人が乗っても全然ね、これちゃんとクラウンじゃんと思えるものになってるのかなというふうに思います。まあ、コンセプトとかデザインとかね、まあそういった話に関してはもうね結構してきたんで、ご存知の方もいっぱいいると思います。で、まあ今回実際走らせてみたわけですけども、まあまだね第一印象つかみみたいなところではありますが、僕はねこれ新しいクラウンの姿として十分に認められるものだなと思いますね。まあ今までのクラウンを本当にこう 100% いいと思っている方にとってはちょっと違うと思うのかもしれません。でも今のね、いわゆるこのぐらいの価格帯だったり、このぐらいのいわゆる車格の車欲しい人にとっては、なんかねやっぱり古くからの伝統を守ったものもいいんだけど、それをね継承しつつどんどん変わっていくこの姿こそがラグジュアリーじゃないのかなと、今のラグジュアリーっていうものを体現できてるんじゃないかなという感じがしますね。やっぱりねこうクラウンという、まあ言ってみれば日本を代表する、まあ言ってみればじゃないですね、まさに日本を代表する高級車としてずっとあった車で、まあ、トヨタの象徴でもあったわけですよね。なんかそういう車がこのように大きく変革したっていうのはね、すごく意味があるなと思います。やっぱりなんかトヨタって改善って言葉にね、象徴されるように、なんか大きく変えないっていうイメージがあるじゃないですか。でそれってやっぱりこう今までの日本のこう言ってみれば国の姿もちょっと似てるところがあって、なかなか大きく変革できないよねみたいなところってあったと思うんですけど、なんかその代表格みたいな存在だったクラウンがこんな風に
ね、大胆に変わった、もちろんまださっき触れたね内装とかね、もうちょっとやれるかなみたいなところありますけど、ね、まずはもう存在感としてこういうものができてきたっていうのはやっぱりトヨタは侮れないなというかね、あの守ってばかりの会社ではないトヨタ、まあ今のトヨタみんなねそういうイメージ持ってると思いますけど、改めてね今のトヨタのその勢いというかその確信を恐れないところ、そういうのがね出てるなと思いますし、まあ、なんとなく最近日本元気ないニュースの方が多いと思うんですけど、こういう車が出てくるってことはまだまだいけるんじゃないのというふうに思わせてくれる、なんかそんなところもあって、今回ね本当にこう試乗してる間に写真撮られたり声かけられたりとかまあしてるわけですけど、本当にねみんなにとってのヒーローみたいな形なのかなと、うん、ここになんかみんな希望を託してるというか、もうそうなった時点でこの車に乗ってることはステータスだと思うんで、その意味ではもう昔からのクラウンを愛好してきた人にとってもね、なんかやっぱりクラウンはねクラウンだなっていう存在感あると思いますし、きっと新しい人、そのね、今までのクラウンだったら興味なかったよっていうような人でもね、変革していきたい、新しい未来切り開いていきたいなというような世代とか考えの人にとってもね、この車は刺さるものになってるんじゃないかなと思います。